いけます？撮ってます？撮ってます。ちょっとツボとか変えるんで、それで何を見てるんですか今？神経のツボとか何使うかってもあるんで、針が変わるってこと？ツボ一度変えたりとか、どうどせ役にやったらそこも。カイロプラクターもね脈診しますけど、それとちょっとちゃいますからね。独特。ジンを入れた方がいいな。まあでも美容針やるんやったらトルクの方がいいですわ、僕は。なるほど。ちょっとアクティベーターでは刺激強いかなっていうのがあるんで。首右向けてください。左向いてください。下向いてください。こんな無言でいいんすか？全然いいっすよ。無言に慣れてないなってて。右向いてください。左向いてください。下見てください。右向いて、左向いて、下向いて。
よし、起き上がってもらっていいですか。